それでは、ちょっと寄り道していきましょう。こんにちは、琴ノ葉あかねです。突然ですが、皆さんは、地名、というと、何を思い浮かべるでしょうか。自分の家の住所、いつも使う駅のこと、あるいは、行ってみたい場所の名前、どれも正しいでしょう。それでは、その由来、すなわちその地名が、なぜその名でそこにあるのか、考えたことはあるでしょうか。気になったことはあるけど、なかなか自分からは調べない。簡単な解説版を見ただけで、知った気になったつもりでいる。そういうものだと思います。でもそこに、実はとても興味深い事実が隠されていたとしたら、どうでしょうか。というわけで、旅先で見かけるちょっとしたものに寄り道して感性を高めていく民俗学シリーズ、始めます。今回取り扱うのは、地名、についてです。現代の日本において、もはや地名の存在しない場所など、ほとんどないでしょう。フィールドワークとして実践するには、とても手軽であり、寄り道して民俗学を試してみるには、うってつけ。きっと、明日の散歩や旅行が、ちょっぴり楽しくなるはずです。そんなフィールドワークのための知識を、どうか気軽に聞いていただけると幸いです。さて、まずは、地名とは何か。辞書的な定義によると、その要点は以下の通り。ある土地の名称、土地の呼び名、山川草木など自然的環境を表現する自然地名と、その場所の歴史や開拓者名を残す人文、歴史地名、これには、自治体名すなわち、行政地名を含むに大別される。広義には、地理的な全ての存在に対する固有名詞の総体を指す。行政上や法律で用いる公称の他に、俗称や理称として通用している複数の別称がある。名称においては、固有名詞としての名詞部分の他に、街道、川、海、山、滝、といった普通名詞の部分を含むものがある。我が国民族学の大祖である柳田国男は、要するに、二人以上の人の間に共同で使用される符号、と表現しました。なるほど、確かにその通り。自分の中だけで完結する言葉であれば、対象をどんな名で呼ぼうが差し支えはありません。しかしながら、例えば、誰かと待ち合わせをするというとき、自分が新宿、と呼んでいる場所を、もし相手が渋谷、と呼んでいたとすれば、とんでもないすれ違いが起きてしまいます。意味不明な例ですが、極端な話、こういうことになってしまう。というわけで、その地に関して、お互いが認識できる何かしらの特徴をつかみ、共同体内の皆が同じ名前で呼ぶようになる。そうやって、地名、が生まれていったのだと考えるのは、自然なことですね。さらにこれを、私自身の解釈で語るとすれば、地名とは、地史、民俗史そのもの。実際にその土地を歩いてみて、確かにこの地形は、地名の通りだな。地名からは、想像できない街並み、どうして、こんな地名になったのだろう。同じ地名を、他の土地で見たのだけれど、それとは由来は違うのかな、などと、妄想が無限に広がっていくというのは、旅行の醍醐味の一つ。この動画を通じて、そんな感動を少しでも共有できるならば嬉しいです。しかしながら、もはや私の口から語るまでもないことですが、個々の地名は、実に複雑な由来を持つものです。詳細は次回述べますが、少なくとも和道の感銘によって、全国に統一的な日本語の地名が登場します。そんな数千年もの有限な歴史を有する地名というものを、わずか数十分の動画に収めようとするのは、まず不可能。とはいえ、特に地名の場合は、現在を生きる私たちにとっても、未だに身近な概念であるわけで。やはり、実践的な学びを得るのであれば、具体的な例を見ていくのが、いい導入であると、個人的には思います。というわけで今回は、典型的な地名の例を、いくつかのグループに分けて紹介。そして次回は、地名を考える上での基本的なルールについてお話ししていきたいと思います。それでは一つ目、交通地名。人間の営みがある場にこそ、その場所の特別性を示すための地名が必要となります。おそらく最も身近な例の一つは、〇〇市と名の付く市場地名たちでしょうか。
中世以降に定期市が発達すると、毎月3度開かれる三歳市、そして毎月6回開催の六歳市が一般化していきます。すなわち、その市場のあった場所であって、市を一月に何回開催するか、あるいは月の何日目に開催するかなどにより、八日市、二十日市などと命名されるわけです。そもそも市というのは、寺社の前に立つのが通例であって、世俗から切り離された神聖性を帯びる空間でもありました。同じく交通地名である靴掛や峠なども教会にまつわる地名で、ここも神のジャスト地。地名の類型化を通して私たちのご先祖たちの世界観も垣間見えてくるというわけですね。2つ目、自然地形地名。人が目で見た自然の姿から地名を連想するというのは、これもまた自然のあり方。ここでえりすぐってご紹介させていただくのは、湿地に関する各種の地名たち。治水技術の向上に伴い、農耕に適する湿地には多くの集落が生まれ、地名もまた生まれました。そうした湿地の特徴を表す地名には、微言というか民間語彙というか、地域によって多様なバリエーションがあります。すなわち、東北の八千ぬか、武蔵界のぬたのた、北陸のあわら、京、長門、土佐などのうだ、畿内のくて、雲白のしのと、中四国の高下、九州のむた、など、その他の地域分布の例には、同じく一覧で紹介した、東国大宇の沢、と西南日本の矢、の違いが有名です。皆さんの地元ではどうでしょうか？ぜひコメントで教えてくださいね。続いて3つ目、沿岸地名。海や湖、河川の下流域に偏在する地名たちです。今回紹介する9つの類型のうち、個人的にフィールドワーク中の遭遇頻度が最も高いという実感があります。川沿い、海沿いを歩けば、これらにまつわる地名のどれかには必ず出会うことになるでしょう。先ほど述べた湿地帯も、多くは河川の近くに形成されるもの。人間の文明と水との関わりの深さを改めて思い知らされますね。4つ目は、崩壊地名。日本が災害大国でもあるということは、皆さんご存知の通りで、そうした災害にまつわる地名たちのことです。さて、2011年の東北地方太平洋沖地震後に密かに話題となったのですが、地名は災害を記憶し、警告します。画面にて紹介しているのは、特に地滑り、山崩れなどに関する地名です。現代の人口密集地域を鑑みると、私たちのご先祖たちは好んで平野部に住み始めたのではと思いがちですが、実はこれは、もっと後の時代のこと。治水技術が未熟であった状態では、あえて傾斜地に居住し、農耕を営むことで、積極的に水の流れを利用していました。というわけで、特に崩れる危険のある崖地などを警告する必要があり、こうした地名が生まれたのだと推測できるわけですね。次はちょっと特殊な地名で、5つ目は音地名。その名の通り、その土地の音に関する自然条件、あるいは信仰から生まれた地名たちです。正直なところ、収集できている地名の数が少なく、他の分類に入れた方が適切な気もしますが、興味深い事例ですし、せっかくなので紹介させていただきました。その次6つ目、開拓地名。広域に名を付けていた土地を新たに開拓するとすれば、その新しい狭い範囲は従来の地名とは区別して扱わなければなりません。そうした経緯で新たに名前を与えられた地名たちですね。よく見かけるのは〇〇神殿という地名で、村が共同して開いたのであれば何村神殿、個人が損益を負担して単独に許可と検注を受けると何兵衛神殿となります。後ろの神殿がなくなって、開拓した地元の名士の名前だけが地名に残っていることも多いですね。また、梅や月の漢字を使う一部の埋め立て地地名には要注意。梅、あるいは月の漢字を使うよりも、なんとなくおしゃれで素敵な印象がありますよね。これは次回で詳しく追いますので、ぜひ記憶しておいてください。やや経路が変わって、7つ目の類型は民間信仰地名。外来の仏教、道教などを含む古くからの信仰に根付く命名を受けた地名たちです。
由緒ある神社の周辺の八幡とか諏訪とかであれば、都会から田舎まで全国どこでも目にする気がします。同じく〇〇寺とか〇〇院とかいった地名も皆さんの住む町にきっとあることでしょう。ただしここで紹介しているのは、寺社よりもずっと大きな山に由来する地名もあれば、もっと小さな道端の信仰である場合も。いつも無意識に目の前を通り過ぎているあの石碑やお地蔵さんたち、ああいった小さな信仰に由来する地名も現代にまで受け継がれ使われているというのはロマンですね。こうした民間信仰は個人的に最も関心のある分野ですので、今後の動画でも扱っていく予定です。8つ目、鉱物・火事地名。地下資源がそれなりに豊富な日本の大地において、そうした資源を生かすための産業が各地で発達してきました。これも収集例は多くはないものの、実際に遭遇すればあっとなるような地名たちです。ちなみに近世以来の城下町では、鍛冶職人のみならず職人の名前がついた〇〇町地名が普通にあります。鉄砲町や神谷町などですね。逆に考えて、こうした職人地名を見た時はかつて城下町であったことを疑いましょう。最後に9つ目、渡来人地名。冒頭にも簡単に触れた和道の官名が発せられたのは奈良時代。その前時代までには朝鮮半島を中心に大陸から多くの人々が専門技術を携えて招聘され、あるいは亡命してきました。こういった古代のグローバルな事情に由来する地名たちですね。有名なのは、背景にも映る渡来人の町、埼玉県日高市の駒などでしょうか。北海道で馴染み深いアイヌ語地名と同じで、日本語では解釈が難しい外国語由来の地名もまた歴史があるということですね。以上、地名について知る導入としての典型地名の紹介でありました。短すぎるけれども意外と奥深い地名の世界。おそらくいくつかはピンとくる地名があったのではないでしょうか。皆さんはどんな地名が気になりましたか？ぜひコメント等で教えてくださいね。さて、先に述べた通り、次回も地名についてのお話です。今回得た気づきと関心を付与して、次回は地名を考える上で意識しておかなければならない前提となる命名規則についてお話ししていきたいと思います。このように動きのない退屈な動画かもしれませんが、今後も引き続きご視聴いただけると嬉しいです。それでは、ここまでのご視聴ありがとうございました。また次回お会いしましょう。